ますかね。見ますか？葉っぱだからね、水分が多いやろ。いつか燃える。うん。竹を取ってきました。これは燃えそう。ダン。野焼きって効率的にセーフなんだっけ？うん。いいでしょ。ああ、これもうしてしまったね。この辺梅？俺が変わらせそうなの？た。こいつで。ああ。音まで入ってる。音まで入る。音まで入る。なんかこうマイクがつけてらすもんね。音が使えるの？いや、音が多分よく拾えるように、なんかモフモフのマイクが用意してください。
こいつなんか空気が入ると結構燃える。そうだね。こんなんあったっけ？ここにあった。あ、そうなの？誰のかしうちのじゃないんだよ。ら。あ、ごめん、もふもふだった。よか。もふもふできた。あ、ほんとだ。大丈夫じゃない？GoProだもん。いや、画面的に。あ、大丈夫じゃない？灰がついてる。あー。ついてなくね？ついてる。ななちゃん爆睡？あ、今飲んだ。あ、そう。うん。寝てる？多分。寝ぐれってえ？寝ぐれって。燃え上がれ。なかなかおならがないですよ。ここでいいじゃん。釜。あ、釜ね。うん。で、ここあれがあるっなんかある。あ、け？水が？ああの通り道がー、そうなんか。そうやね。ほんとやね。なんかあるね。なんかあるね。水の通り道が塞がれるのはまずいかんね。